風は味方だよって背中を押してくれ、もう一気に飛び込むさ、 Don't give up yourself、yeah。皆さんこんにちは、ハイパーダッシュ吉の空力です。まだまだ暑い日が続きますが、ミニ四駆楽しんでますか？そんな暑い暑いミニ四駆会ですが、皆さんはもう参加されましたでしょうか？そう、パワードバイ FDK ミニ四駆ジャパンカップ2023ドライブオン横浜タイヤが全国各地で開催中です。以前開催直前にもハイパーダッシュ吉の番組内でご紹介しましたが、すでに開催済みの会場はこちらになります。6月24日25日のプレ大会で今大会の目玉であるカルーセルチェンジャーが発表されましたね。そして7月2日の静岡大会で開幕したジャパンカップもすでに2ヶ月弱が経ちました。めちゃくちゃ早いですね。本当に最近ね、時間が経つのがね、早すぎます。さあ、そんなこんなで愛媛大会、大阪大会、東京大会1、仙台大会、新潟大会、福井大会、掛川大会、北海道大会、東京大会2がすでに開催されました。ここの大会参加したよっていうレーサーの方も、この番組見てくれている方の中では多いんじゃないでしょうか。さあ、そんなジャパンカップもいよいよ残すところ1ヶ月ちょっととなってきました。10月の開催スケジュールはこちら。10月7日東京大会 3D、 10月8日東京大会3、10月15日岡山大会、10月22日熊本大会、そして10月末には静岡大会 EX とジャパンカップチャンピオン決定戦が行われます。岡山大会と熊本大会は前日の土曜日に前日練習走行の開催も予定されています。本番と同じコースで練習できるので、今回のジャパンカップでは各会場でたくさんのレーサーが前日練習走行をしてマシンセッティングを出していました。またこの前日練習走行の模様はハイパーダッシュ吉の公式 YouTube チャンネルにて生配信しておりますので、参加したレーサーの方が後で自分の走りを確認したり、会場に来れないお友達や家族の方が YouTube で応援することが可能となっております。そして10月末に開催予定のジャパンカップチャンピオン決定戦とは、ジャパンカップ2023の各会場でジュニアクラス、オープンクラス、チャンピオンズの各クラスで優勝した選手のみが出場することができる、まさに真の日本一を決定するレースがこのジャパンカップチャンピオン決定戦なんです。今まではコースレイアウトの発表が当日だったので、今年もおそらく当日になると思います。どんなレイアウトになるのかすごく楽しみです。そしてどの選手が日本一になるんでしょうか。今からワクワクが止まりません。さあ、そんなミニ四駆ジャパンカップ2023に参戦するには、タミヤ公式ホームページより事前申し込みフォームに記入していただく必要があります。全会場全クラス当日受付は行っておりませんのでご注意ください。あと、レース当日だけではなく前日練習走行希望の場合も事前申し込みが必要です。前日練習走行には午前と午後と1日がある場合がありますので、そちらの選択もお願いいたします。また同行者の方も申請が必要となります。選手の方が高校生以上の場合、中学3年生以下の方が1名同行することができます。そして選手が中学3年生以下の場合は高校生以上の方が1名同行することが可能です。会場を見てるとジュニアクラスにエントリーされている選手に付き添いの方が来るパターンが多いですね。あと気をつけていただきたい点が一つありまして、例えばね、お子さんが付き添いでオープンクラスに出場するお父さんなどについてきている場合、スタートをね、お子さんがしてしまうと失格になります、ね、理由はですね、オープンクラスにエントリーしたお父さんなのにお子さんがスタートしてしまった代理出走ということで、レギュレーション違反のため失格というふうになりますのでご注意ください。家族での思い出を作りたい場合はぜひファミリークラスへのエントリーをお待ちしております。さあ、いよいよクライマックスに突入してきたパワードバイ FDK ミニ四駆ジャパンカップ2023ドライブオン横浜タイヤ。大会開催日は各会場からタミヤ公式 YouTube チャンネルにて生配信を行っております。ぜひ全国各地から熱い応援をよろしくお願いいたします。